はい。中の人です。今日はね、大した動画ではありません。あろうことか、Amazon プライムでの時の商品の4つ目紹介したいなと思っていて、たんですけど、相次いで嘘になってしまいました。申し訳ないです。そんな中で、できそうだなーって思ったもので、これ、リピ買いです。はい。そういうマイバッグみたいな、マイバッグにもなるし、あとは、ね、こういうバッグに、トートのカバーにもなるやつとか、なんですけど、ルートートのやつでね。これ、去年か一昨年くらいに銀座で買ったんだけど、それがちょっと、タグを壊れてきたって、買ったやつなんだけど。ね。はい。そんな感じかな。はい。どうぞ。broken